すい車のトラブルって何かありますか？冬はですね、エンジンオイルが硬くなるんで、バッテリーに負担がかかってバッテリー上がりを起こしやすいです。そんなこともあるんですね。はい、じゃあそうならないためにはどうしたらいいんですか？そういう場合はやっぱり事前のバッテリーチェックが必要です。ここってバッテリーも変えてくれるんですか？もちろんです。あなたの大切な車を見せに来てください。待ってます。